ジェネラルディレクターの戸田恵子さんです。プログラミングディレクターの中山秀幸さんです。スペシャルサポーターの横山大輔さんです。同じくスペシャルサポーター、今年から初参加、井本彩子さんです。どうも皆さん、こんにちは。ジェネラルディレクターの戸田恵子でございます。いよいよ始まりました、29回目となりますヒネコ国際映画祭。本当にまだコロナが落ち着かない状況なんですけれども、無事に開催することができて本当に嬉しく思っております。プログラミングディレクターを務めております中山秀幸です。どうぞよろしくお願いします。私もこの会に参加させていただいて、11年、ということになります。11回目ということになるわけですけども、この会自体は29回という、すごい年月を経ております。横山大輔です。キネコファミリーになって、私5回目の、キネコ国際映画祭になりますけれども、今回初参加になります。お母さんになりました、はい、井本彩子さんです。彩子です、よろしくお願いします。お願いします。今回初めて参加させていただくんですけど、もうすでにめちゃくちゃ楽しいですね。イベントを終えて、またレッドカーペットを歩かれての感想を、ではまず戸田さんからお伺いしていいですか。お願いします。はい。レッドカーペットはですね、そうそう歩けるものではないんですけれども、まあ、恥ずかしいんですね、ちょっと私としてはね。だからちょっとこうテレビで見るように優雅に歩くっていうわけにはいかなくて、今日もスタスタ歩いてしまいました。レッドカーペットを歩くのは本当にこのキネコ国際映画祭だけなんですね。年に一度、ちょっとコロナで中止になってましたら本当に2年に一度ぐらいになってしまったわけですけども、僕もやっぱり不慣れなものでやっぱり緊張して、戸田さんもスタスタ歩いたと言いますけど、その戸田さんが目の前にすぐいたので僕はかなりスタスタ歩いたんじゃないかと思って、一番最後に妹を置いていく形になってしまいました。ですよね、早かったですよ。早かったです。めちゃくちゃ早かったです。レッドカーペット歩かれてこうなんかこう何ですかね、俳優の気分といいますか。そうですね、俳優の気分も味わいたいんですけども、なかなかその芝居をする機会がなくてですね、ぜひそういう機会があったら歩いてみたいなと思います。僕も本当に一緒でレッドカーペットを歩く機会っていうのは本当にこのキネコ国際映画祭の時しかないので、本当にいつも緊張するなって思いながらも、今日はですね、いつもと違ってチアリーディングの子たちが迎えてくれていたので、はい、チアリーディングの子たちがちっちゃい子に大好きお兄さんだっていう声を聞いた時に、あ、ここに強い味方がいるぞと思って、いつもよりも緊張感なく歩けたような気がします。で、イモさんは今回初参戦ということですけど、はい、いかがでした？初参戦なので、私レッドカーペット自体も初でして、すごいいい記念になりましたね。これを歩けるのがめちゃくちゃ面白かった、嬉しかったんですけど、気がついたらもう目の前のヒデさんがもう舞台上に上がっちゃってて、私も危うくダッシュしそうになりました。もうちょっとやっぱりこう経験を積んでね、ゆったり優雅にこう手を振りながら歩けるようなね、そんな人になりたいなって今日思いました。